この場所は物部川の支流、久保川上流域。やばい、霧雨がポロポロ来た。滝気候、竜が舞い降りた大荒れの滝。来るのが少し遅かったようで、紅葉はすでに終わっている。本の一部が残っているが、色は良くない。駐車場から20分ほどで行けるが、少々きつい。360度カメラは、撮影中、カメラの向きを変えても映像は変わらない。後の編集で映像を回す。よし。ロープを上げます。よいしょ。よいしょ。よし。よし。はい、滝へ来ました、滝へ。その昔、竜が舞い降りたとされる落差40メートルの大荒れの滝。